昔から女の子が欲しくて、姉妹でお揃いの洋服を着せることに憧れていました。でもなかなか授かれず、まずは妊娠のチャンスを高めるために毎月注射を受けています。痛いけど妊娠のためだし我慢しなきゃ。なんで私だけ。でも思い描いた通りにはいきませんでした。公園で赤ちゃんを連れている人を見ると羨ましい気持ちとちょっと妬ましい気持ちが混ざってしまって、自分でも嫌でした。妊娠のチャンスを高めるため毎月注射を受けて排卵日をチェック。タイミング法は排卵日の前後1日2日が勝負。女の子を授かる可能性も少し高まると言われています。女の子を授かるために食事や生活の工夫も取り入れました。意識的にストレスをためないよう体を動かしてリラックスする時間を持ちました。病院で排卵を確認してタイミングを測って夫に連絡。でもお互い疲れて帰宅が遅く、私は家で待つだけでも日中は仕事もあって正直辛い日もありました。注射の痛みも無駄にしたくないし、チャンスを逃したくない。途中でいつの間にか寝ちゃっていることもあって自己嫌悪になることもしょっちゅう。だから気持ちを奮い立たせて毎月協力するのが一番大変でした。努力すれば報われると思ってたのに、頑張っても必ずうまくいくわけじゃなくて、毎月の生理のたびに落ち込み、注射で期待してもまた同じ気分の落差。私の体はダメなんだって自分を嫌いになる繰り返しが何度も続きました。とても長く辛く感じた1年半の努力の末、念願の女の子を授かりました。でも何より赤ちゃんが元気でお腹に宿ったことが一番の幸せ。性別に関係なく命はかけがえのない宝物です。あなたの小さな手、小さな足、そして小さな声、すべてが愛おしくて守りたいと思った瞬間、生まれてきてくれて本当にありがとう。